成平橋成平橋は、大横川に架かる橋。東京都墨田区成平一丁目と東橋三丁目を結んでおり、浅草通りを通す。はじめかは、漢文二年と伝えられ、新編武蔵風土機構には、成平橋横川にかす、長七間幅二間の板橋なり、漢文二年、稲定十郎を奉行して掛け渡せり、成平天神の斜辺なるをもって、その名とすと記されている。 現在の橋は昭和5年に仮設されたもの。この橋の名の由来となったのは南クラインの境内にあった成平天神社という神社である。江戸時代初期に開かれたと言われ、その由緒は有原の成平が亡くなった場所に建てられた成平塚に由来すると言われる。ただし、成平塚については、力士、成川運平の墓が成平の墓に転じたという説。 里見重平の墓という説など小説あり、江戸名所図絵には当社の伝説粉々としてつまびらかならずと記されている。歴史研究者の石川定治は、成平天神の由来は定かではないが、成平塚と里人が呼んでいた塚は、古くからこの地にあって、考古学の鳥居隆三博士はそれを、上代の船形式古墳であると推定した。要するに伝承が伝承を生んで、 成平天神の社真が混流されたものであろうと推測している。成平天神社及び成平橋は周辺地域の地名の由来となっている。1872年に成平天神社の前にある土地であることから小梅成平町が誕生したのをはじめ1891年に成平橋の東詰めということで中野郷成平町が新設された。 現在の墨田区成平市の5丁目は、1967年の住居表示制度実施に際し、日向川橋市の5丁目を合併して成立した。この地名は、成平橋の南側にかかっていた大横川の橋に由来する。なお、日向川橋は2011年に撤去され、現在は道路となっている。付近にある東部伊勢崎線東京スカイツリー駅の旧正。 成平橋駅の駅名の由来となっており、東京スカイツリー駅の駅名表には、休業平橋と付記されている。なお、同駅正面口のすぐ南にある北実験川に、かかる橋は、かつて、東武鉄道本社があったことにちなむ、東武橋で、別の橋である。ありがとうございます。